地盤は緩みやすくなってますかね。ここかな、ここか、その先から入ったらここがいいかな。あ、普通にもうとりあえず2、3分したらとりあえず雨やん、とりあえず落ち着くよってなってるんで、ちょっと落ち着いてから行こうかな。ということで、ね、着きました。道の駅九頭竜、福井県大野市になるのかな、っていうことなんですけど、ここね、完全の道の駅っていう感じになってますけど、もう、ね、すぐ近くにじゃあ駅があるのかなって感じしますけど、実はね、もうそこなんですよね。よいしょ。ああ、雨粒に、あれが寄っちゃう。よいしょ。もうそこがね、実は駅なんですよね。本当の鉄道駅なんです。これ現役駅なんですよ。ってことなんでね、ちょっと中も見れるのかな。さすがにね、ちょっと鉄道にね、ビザ1枚も落とさないとちょっと気が引けるのでね、まあ何かしら、買え、ね、乗れなくても乗車券かなんかね、さっきも言ってましたけど、ちらっと買うだけでもね、少しでもちょっと貢献できればと思いますのでね、やみそうかな。もうなんかやむみたいなんでね、4時前なんで、よし。じゃあ、チャット。様子を見ていきましょう。よいしょ。えらい雨で、この感じも、まあまあ雲も出てますけど、でもなんかもう、予報だともう、10分かそこらで止むみたいなんで、帰る頃には止んでるかもしれませんね。で、もうなんかこの辺り笛が有名らしいですね。泉地域になるんだ。へえ。あ、そっか、岩田とかあるか、こっちは。で、ここら辺が、ああ、そっか、福井だから恐竜なんだな。動くんだ。あ、名前よくあるじゃん。すごいですね。こんな動くんだ。15分間隔で動く。すごい。あ、そう、それでは、駅ちゃんの方ですが、道の駅なんで、駅ちゃんってなってますか。これもう、あ、積雪を自動計測する装置が設置されています。盗撮禁止って珍しい、この看板なの。あ、なんかこっちに来るとこれがあるよね。白いポス。なんかうちらの方の緑のポストみたいなやつらしいですよね。やっぱし。あれ、一応、取っとくか。先にね、取っとくか。あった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 。これをしに来たんだから。ターミナル。いやー、できた。いやー、できたよ。ターミナルできたよ。遠かったね。ちなみに鉄道だとあと2時間かかってるんだって思う。怖えな。怖えな。ない。あ、で、ここか。あ、トイレとかめちゃくちゃ綺麗だ。へえ。で、ここか。道の駅ってない。こっちが、鉄道の駅なんですね。はい、はい、はい。なるほどな。へえ。なんか入れるかな。待合ホールも、すごい。めちゃくちゃ凝ってんじゃん。こんな感じになっとって、で、切符売り場もあるんですね。そうなんです。こんな感じで、まずアトラクションみたいな感じになってます。すごいな。この、ね、こんな感じなんですね。福井方面行くのが。始発工事52分で。これだったら、キュッてまとめて縦一本にね、JR 東海とかだとよくやりますけど、わざわざちゃんと、こう、後半、中盤、前半でこうやって分けてあるんだよね。小見重機の列車は、星校舎からの柿の2点で運転を取りやむ。すごい。え ?4 月25日、結構危なかったよ。5時52分の始発の次が14時30分。9時間、すごいんだ。
その中は改札があるわけじゃないかな。あれかな、大丈夫なのかな。そうですね、もっちりと JR に行くんだけど。あ、なるほど。入場するのね。駅舎ですけど、改札がある場合は、基本的に改札内、入っちゃダメよってなるはずなんですけど、ここは、さすがに、ないもんね。ない場合は改札内っていう扱いじゃないんで、あの無人駅ですから、一応大丈夫だと思うけどね。もし入場券売ってるんだったら、ちょっと記念に買ってきたいと思いますけど。で、朝端っこですよ。で、ちなみに、こっから鉄道の方もね、さっきの道よろしく、かなりトンネルでガツガツ繋いでる感じらしいんで。こんなん、曇り防止なんてすげえな。曇らーず、知らないところにいろんなのがありますね。こんな感じでかなり恐竜推しなんですね。そうそう、福井といえば恐竜のね、化石が発見されたとかって言って、よく話題になるし。なんなら考えてみたら、九都の竜の湖ですからね、クズ竜って。うん。待って、めちゃくちゃ降ってきてんじゃん。まあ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 。取り留めもなくやむらしいですから。なるほどね。いやー、遠かったねー。ああ、ちなみに、お竜線のところは、あれなんですね。何か、もともと二面二線な感じだったのかな。それを、改装したのかな。この辺も別に、駅自体は、これ路線自体は結構昔に使われてるはずですけど、結構新しいですもんね。よいしょ。市営バス、あ、市営バスここまで来てんだ。へぇー。なんかね。あ、五条院なんてあるね。あ、越美北線ね。うん。越美北線。え？今の？越美北線って名前が正式名なの？あれ？クズリュウ線じゃなかった？クズリュウ線じゃなかったっけ？そっか。北美越線は、あれ、越美北線、要は、さっきも越美トンネルって超えましたけど、越前の越と、美濃の美ですね。ですから、もともとはこれが、どこだったっけ？長良川鉄道の先の方だったっけ？あっちにつながるような計画だったんですよね。で、あっちが本当は越美南線だったらしいんですけど、まあ、なかなか鉄道と今はなってますよ、と言ったような感じだったはずです。あ、でもファミマもあるんだ。なるほどね。道の駅ファミマなの。すごいな。それはそれですごいな。あ、JA もある。お疲れ様ですな。雨がすごいんだよなぁ。どうですかなぁ。いや、直売所の方はもうなんかなかった感じだもんな。よし。いや、ちょっと、ライトもどうせ車だ。よっしゃ。飲み物も変わるかし。あ、大野市の広域マップがダイナミング下にあった。今どこだ？ここね。ここからこっちの方に行くと城下町の市街地があるらしいですね。これから、栽培でやと思ってちょっと大変だなぁ。どうしたら、勝山市っていう方も面白いですよね。なんか越前鉄道のね、あれで有名なところですけど。なんかこの勝山からちょうど大野の方まで結んでるバスとかもあるんで、意外と公共交通の便は悪くないみたいですけどね。さあ、勢いで来たけど、こっからどうしようかな。いや、何も考えてなかったんだよな。
いつものことっていつものことなんですけど、よっしゃとりあえずじゃあ行くかって来た方がいいけど、なかなか燃えるゴミの入り口がちっちゃいね、ちっちゃいね。道の駅は、あの、上間の方のが道の駅があったんだろうか。よくわからん。ちょっと直前で見ていきましょう。よいしょ。